皆さんこんにちは、荒井圭介です。本日2024年2月の29日朝の10時、50分、昨日の、なでしこジャパンについてですけども、パリオリンピックへの出場決定おめでとうございますと、それと、昨日の状況ですけども、7時、30分前ぐらいに、自宅を出て買い物に行ってと。その間、頭の中だいぶ取られたりとはありました。だから、どちらかというと、オートの方でしょうね。機能自体だいぶ、睡眠不足で、ヨタヨタになってましたんでね。スポーツの勝ち負けのこととか、まず頭の中に入っていない。で、買い物行って帰ってきた時が20時、過ぎであると。で、家帰ってきてからはシャワーを浴びて、あとは晩ご飯を食べたんですけども、2対0でそれまでに勝っていて、その後、1得点していると。だから、1得点北朝鮮にされてると。だから、その辺のところが、食事なのか何なのかっていうところはちょっとよくわからない。シャワーについては、エネルギーの残存量問題から考えたら、冬場でもシャワーで頑張って風呂炊かないで。だからそこは、どちらかというとね、プラスの部分であって。あとは、試合中に食事をしていたから1点取られたのか何なのか。だから時間的には冗談合ってくるんですよ。多分それぐらいでしょう。その辺のところが AI によるコンピューターの方と機能なんじゃないかなと私は思っています。選手の皆さんの顔を見たところ、多くの方が寝不足で、昨日だいぶきつい思いしていたのか、それか、顔を作らされてる方なのか、睡眠時間をそこそこ2日連続で、7時間ぐらい、2日連続で、寝ていったとしても、例えば、2月14日のバレンタインデーなんか午前中なんかね、この辺、毛穴が普通、7時間連続で2日寝たら、毛穴開いていたのがだんだん治っていくところが逆に広がっていて、その後、春山整骨院の者たちがいなくなったぐらいの時間帯に、皮膚が、皮膚等が、綺麗な顔に戻ってと。そういうふうな状況はありました。だから、一概に顔を見ただけで睡眠不足かどうかっていうのはちょっとよくわからないですね。これは本当のところですので。とにもかくにも、皆さん、お疲れ様でした。パリオリンピックの時に、私がどういうふうに対応してるのかどうかとかもうわからないですね。その時の私の状況がどうなのかっていうところで。とにもかくにも私は先に、結婚問題だとか、河川水門開閉、火玉発電、地下水流トンネル発電、釜田発電、マグマ発電とか、そういったところのことを早く進めなければならないということが、最低限の、早く行わなければならないことであって。結局、だからこちらのミーリブーンとのことですね。やっぱりっていうところで、なでしこジャパン。昔の2011年の頃かな、東日本大震災があって、その翌年でしたっけ ?2011 年でしたっけ、なでしこジャパンが初めてワールドカップで優勝した時。あの時も、決勝戦で私の方からは、エールを送っていて、決勝戦で緊張するようなことがあったら、東日本大震災の被災者の人たち の映像とかを見て、で、どちらの方が苦しい立場にあるかと。その人たちを、一部の、サッカーファンの人になるかもしれませんけども、喜ばしてあげることにもなるでしょうし、勝てばね。で、
何よりも、まあ、緊張してるような場合じゃないと、そういうことをね、高島屋ルート宛ての SD カードを送って、まあ、テレビ局経由で現場の方に伝わっていたと思います。だからそこで、やっぱり人間、土壇場で物言うのは、まあ、気合運の部分があって、その土壇場まで来たときに、もう今更技術云々なんかどうこう今更練習しようがないじゃないですか。まあどんなスポーツとかでもそうですし、まあ一般の仕事に置き換えると、その仕事を覚えてるか覚えてないかとか、分かってるか分かっていないかとか、その土壇場が来た時に、分かってない状態だったら、もうどうにもこういうも精神論じゃどうにもならないですし、だからもう、まあ今までサッカーしてきて、決勝戦まで来て、まあ今更技術の、まあ、することは分かっていると。あとはその辺のところで、まあ変に緊張したりするんじゃなくて、しっかりと対応できるようにと、まあいうようなことでね、そういうふうな、激励を、送って、まあだからそこも一部私の関与みたいなところで、まあ優勝したんだと思いますよ。もちろん、それプラス被災地云々の話も込みだと思いますね。コンピューターの稼働の仕方とか、だから頭の中云々とか、まあ、そういったところ全体的に含めてですね。まあ今回はまあ、なでしこジャパンへのメッセージ、ということですけども、例えばこの間の卓球の世界戦決勝で日本対中国との試合で、まあ団体戦ですかね、3人目の選手、張本選手、まだ15歳の女性の方ですけども、まあ、女子の部で、まあ結局負けたんですけども、まあ動き見ていた時にね、やらせかなと思ったんですよ。そのサッカーアジアカップみたいに。そうじゃなくて、頭の中を、その時、中国戦の男子バスケットボールの方に頭の中を送ってたんじゃないですかね。もしくは、強制的に取られていたかどうか。だその辺のところはちょっと僕もよくわからないんですけども、まあ、それで、まあ、接戦なんですけども、3点差でバスケットボール男子、中国勢に初めて、まあ、国代表戦で勝つことができたと。まあ、いうような形なんですよね。だからまあ、多分頭の中を渡していたからぎこちない動きになっていた。やらせではなかったんじゃないかなっていうところ。まあ、こういうふうな時、ことは昔もそういえば私も言っていたなっていう部分があって。一応ね、その未来の時間軸から頭の中を送るとかはやっぱり影響あります。で、昨日のその前の日だから、2024年の2月の27日、火曜日、阪神タイガースの試合で岡留選手という新しいピッチャー、がマウンドに登ってる時に、YouTube の、まあ、短縮した動画なんですけども、まあ、頭の中を、まあ渡していて。で、まあ岡留選手の方もね、頭なんか渡してもらってるって言ってるんですけども、まあコメントを読んでる時にね、岡留選手っていう名前を、まあ今まで阪神タイガース、昨年も一軍で確か出てなかったと思うんですよ。で、僕も知らなかったんで、岡留選手に対してのコメントがいろいろ記載されてたので、相手チームの選手かなと思ったんですよ。で、そこでちょっとやっぱりコントロールが悪くなったりとかね。で、ただ、あ、阪神タイガースの選手だっていうことで、まあ、頭の中、渡してあげてと。まあ、それで、まあ、良いボールが行ったりだとか、まあ、そういった部分はありましたね。だから、まあ、その動画を見た後、買い物の行き帰り、頭の中、まあ、そこそこの、ある程度の時間、取られてる状態になるんですけども、それは時間軸を超えていって、てたのかもしれないし、その時間帯の、スポーツに行ってたのかもしれない。だからそこはもうわからない。本当に。コンピューターの設定がどうなってるのかっていうところがわからなかったら。っていうことですね。まあこれ一応、まあ裁判用として挙げておくんですけども、その、まあ特別その、
女子なでしこジャパンに大きな金額を求めたりすることはないんですけども、全く何もなしだったら僕としてはね、後の誰かに担ってほしいっていう状態なんですね。で、自分が自由に動けるようにだとか、そういうようにしなかったら、昨日もね、睡眠不足にさせられていたので、その辺のところが、まあ、心当たりがあるのが、その結婚問題のことなのか、それとも、もしくはその辺イコールかもしれないですけども、海外のスポーツ、例えばサッカーとか野球とか、時間軸はだいぶ違うところ、西海岸の方に関しては、西海岸で試合を行っている以上まず問題ないんですけども、時間軸的に向こうの昼間に、試合を行っている時はだいたい日本時間の朝の8時か9時か、まあだいたい9時ぐらいからの試合開始時間で、まあ西海岸のナイターとかだったら、まあ11時ぐらい、日本時間の朝の、だからそれぐらいだったら問題ないんですけども、夜中とかに起こされている以上やっぱりそれが原因なんじゃないかなと思います。で、これあんまり話広げすぎるとキリがなくなるので、プロの日本代表戦っていうところで、基本的に23時から翌日朝の9時までは、スポーツの勝ち負けお断りのスタンスです、私は。まあ、その内容はしっかりと行き届いてるかどうかですね。あとは、大谷翔平への、メッセージでもあるんですけども、まあ、昨日の試合で、ニュースウォッチ9か報道ステーション、報道ステーションの方だったと思うんですけども、まあ、オープン戦で、2番 DH で出ていたと。で、最初のバッターボックスなんですけども、まあ、カウントが進んでワンボール、ツーストライクという状況。僕は翔平の方に送った心の声は、多分相手はボール球を投げてくると。で、ところが、相手は、ストライクゾーンにストレートを投げ込んできて、見逃し三振という形だったんですね。だからそこは僕の読み違い。な、翔平も、まあ、カウント的に考えたら多分そうだろうなっていうところを頭の中に入れて対応していたと思うんですけど、だからまあ、これも時間軸を超えている。で、翔平がホームランを打った時は、今度は考え方簡単なんですよ。まあ、ボールカウントは、2ボール、2ストライクか、3ボール、2ストライク。まあ、2ボール、2ストライクだったと思うんですけども、1打席目で見逃し三振を奪っている以上、相手ピッチャーは、まあ、コントロールもね、まあ、映像で出てきている限り良かった。っていうことは、やっぱり自分の調子がいいと思ってる。じゃあ、勝負してくれるだろうなっていうのが分かる。ただ、そこを翔平に、まあ、これは聞こえていたかどうか分からないですけども、まあ、そこはもう狙いに行くべきだと。で、翔平の結果はホームラン。で、まあ、形として、まあ、内角低め近くのボールを逆方向に打って、てるのかな。で、まあ、あの辺のボールっていうのは、こうバットを軽く当てに行くような形でね、単打狙いみたいな形だったら、ヒットは打ちやすいんですけども、ああいう風に大きな打球を、打とうと思ったら大抵みんな打ち上げてしまうんですよ。で、普通の選手だったら外野フライとかで処理されるんですけども、翔平の場合パワーあるから結局フェンスオーバーできちゃうんですよね。で、ホームランになってる。だから、まあ、しっかりとした、打ち方ではないんですけども、まあ、タイミング的には合ってる。ただ、バットの芯で、良い角度でボールを上げれてるかっていうと、そうじゃない。もう完全にフライの打球ですからね。だから、まあ、パワーで、ホームランにできてると。腕力、足腰の筋力、背筋力とか、まあ、その辺のところとバットの振り方と、タイミングでっていうところですね。まあ、今回マスコミの方たちとかにも向けてというふうなメッセージにしてますけども、まあ、そういうふうな心の声でどういうふうなことを送ってるとか、テレビ局に対して、まあ、テレビに向かって言ってる時とか、どういうふうな内容だとか、それ撮影してるんですよ、家で。で、なあ、まあ、それを一つの例として世に出そうかなとも思ってるんですね。で、そうじゃなかったら、今すごい呪いの方が来てるんですけども、まあすごいじゃなくて、まあそこそこですね。まあ
基本的にそれは、法律的には、無許可で、テレビを放送しているものを動画でアップロードしてはならないんですけども、それは一法律だけで、動くものの考え方であって、その、昨日の報道ステーションで、岐阜県の町長さんですかね、99のセクハラがあってという形になってるんですけども、これは昔放送、似たような内容のものが、放送されていたと思います。で、まあ同じニュースを放送してるケースとかもあるので、ご本人どうかかはちょっとわからないんですけども、昔違う町長さんで同じような例で、まあある程度年齢が来た時にその仕事を降りるもので、まあその方は74歳という表記だったんですけども、僕の件をね、置き換えて話している可能性があると。まあ、最終的にその方は、記者会見で大泣きされてるんですけども、僕の本当の状況とか、一部を知って、で、まあ、まあ、号泣されていて、で、そこで僕も、こう、心の声を送っています。で、それに対して、今さっき、小声でこう、おっしゃってましたとかね、そういうような内容を、一部始終、本当は世間に公開するべきだっていうのが、まあ、私の考えであって、それしなかったらね、報道自体が本当のことをストレートに本当に放送しなかったら、社会の人たちは間違えて受け止めるじゃないですか。だからその辺のところでね、まあそうしようかなとは思っています。だからまあその辺のところ、まああんまり話長くなるんでね、今回はこれぐらいにしておきます。皆さん長い間ご清聴ありがとうございました。チャンネル登録、着信通知の設定と、まあ身の回りの方に、まあ淡井さんの動画見た方がいいですよというような内容を、お伝えしていただけたらいいんじゃないかなと思います。それとですね、ちょっと待ってください。iPad 持ってきます。ホームページ、淡井圭介の激闘を打ち込んで、なかなかまあ、画面、アクセスできない、いろんな欄が出てくるというような、形になっている方いらっしゃるかもしれません。で、そこで、ですね、今度 Google は、これね、本当はアクセスできるのに、Google ね、今、こう、タッチしてもアクセスできなくされてる。だから、そこの、THH、まあ、なんとかだとか、ああいうふうなところの、コードを公開しようかなと思ってたんですけど、ちょっと今できないですね。また、状況変わったら、公開しようかなと思っています。以上です。皆さん、長い間ご清聴ありがとうございました。